皆さんこんにちは。いつもこのユースフルチャンネルをご覧いただきまして本当にありがとうございます。本日はチャット GPT を使う上でぜひ活用していただきたい便利技3選を一挙にご紹介していきたいなと思います。で、今回の動画あえて申し上げるんですけど、入門者の方から上級者の方までもう誰もがこう新しい学びを得られる動画になってますので、ぜひ最後までご覧いただければなと思っています。ではなぜこんな風に言い切れるのかというとですね、今回の便利技3選は基礎的なんだけれども使えると本当に便利なんだよっていうところから、この5月中旬直近アップデートとして発表された内容まで本当に幅広く3選の中でも含んでいますので、皆さんが明日からすぐに使えるかつめちゃくちゃ役に立つ、そんな厳選された3つになってますので、ぜひ皆さん最後までご覧いただければなと思います。ということで早速本編の方に入っていきましょう。いってらっしゃい。ということで早速一つ目の便利技からご紹介していきたいと思います。まずはちょっと普段通りチャット GPT を使うところを皆さんにお見せしたいんですけれども、今回プロンプトとして下記の情報を解説する YouTube 動画を作ります。思わず見たくなるようなタイトルを40文字以内で考えてくださいというようなお願いをチャット GPT にしてみようと思います。そして1行目に下記の情報を解説するというふうに書いてますので、ここからどんな情報を解説する動画なのかというところを具体的に教えてあげる段階に入ってくるんですけれども、ということでちょっと一段改行してまた情報を入力しようと思ったんですけど Oh no と、ちょっと途中でこんな風に本当は続きを打とうと思ったのに間違えてプロンプトをチャット GPT に送っちゃったっていう経験皆さん絶対あると思うんですよね。私もこれ1日で何回もやっちゃいます。ということで、またやり直しだ最初からということで、このメッセージ欄にもう一度下記の情報を解説するみたいなところから打ち直さなきゃいけないのかというと、実はそうではないんですというところをぜひ今回一つ目の便利技としてご紹介したくて、今皆さんが打ったプロンプト、こちらカーソルを合わせるとこの右のところでペンのアイコンが出てくるようになってます。こちらをクリックしまして、そうするとセーブ&サブミットとかキャンセルみたいな文字が出てくるかなと思うんですが、ここ文章をクリックするとこのように編集することができるようになってます。なので例えば今40文字って書いていたところを45文字にしたりとか、あとは先ほどのように追加で打とうと思っていた文章をこんな風に打てちゃうよというところがこの編集モードになっています。で、このように十分な情報を全部打つことができたら、再度セーブ&サブミットというのを打ってあげると、このように再びチャット GPT が同じプロンプトで考えてくれると。で、今回はチャット GPT の秘密を大公開、便利技3選で驚きの使いこなし術というようなタイトルを提案してくれました。このような形で一度送ってしまったプロンプトも後から編集できるんですよというのが一つ目の便利技になっているので、このように間違って送ってしまったパターンだったりとか、ちょっと思ってたアウトプットと違ったなという時には、続けて対話していくんじゃなくてそもそものプロンプトを書き換えるっていうのも一つの技になっています。ちなみに言うと、先ほどミスって送ってしまったプロンプトはですね、この2分の2となっているところの左をクリックするとこのように前回のものも振り返れるようになってますので、こちらもぜひ念のため合わせて押さえていただけるといいかなと思います。続けて2つ目の便利機能はチャット欄に名前をつけるというような技になっています。これ日本語でプロンプトを打っていると結構起こりがちだなと思うのが、このように AI ASK 関数という Excel の中で使える関数について式の立て方に問題はありますかというふうにプロンプトで聞いています。ちなみにこの AI ASK 関数について聞き慣れないという方多いかなと思うんですが、実は Excel の中でもチャット GPT が使えるんですよというような形に今なっていまして、そのチャット GPT for Excel という便利機能についてもこちら別の動画で解説をしているので、まだご覧になってないという方はぜひ見ていただければなと思うんですが、その関数について質問をしたところ、特に問題はありませんよというふうにチャット GPT が返してくれてます。今回注目するのはこのチャットの内容ではなくて、こちら左側のチャットの名前になってます。今実はですね、このようにニューチャットという風になっていまして、できることであればチャット GPT が会話の内容を自動的に認識したり要約することによって、例えばこのフォローアップ研修の調整みたいにタイトルをつけてくれるんですけれども、うまく認識ができないとこのようにニューチャットという風に返ってきてしまいます。なのでこの私のチャット欄の中にもこの確認できるだけで1、2、3個と3つもニューチャットがあるんですけど、このようにそのまま置いといてしまうと、どこで何の
会話をしたかっていうのが後から振り返りづらくなってしまいますよね。これからも長いこと使うチャット欄だとなおさらなので、皆さん自身でこのニューチャットという名前を書き換えるということができるようになっています。やり方としては非常にシンプルで、こちらニューチャットと書いてある右側のこの鉛筆のアイコンですね、こちらをクリックするとこのように名前を変更できるようになっているので、こちらニューチャットからチャット GPT4Excel にちょっと名前を書いておきます。そうするとこのようにパッと見で、あ、ここで Excel の関数についての質問をしたんだというふうに振り返りやすくなりますので、このように一手間加えるだけで後からの見やすさが全然違うというところで、ぜひこちらも試していただけると良いかなと思います。それでは3つ目、皆さん大変お待たせいたしました。本当に直近この5月中旬に起こったアップデートによるこの最新の便利技について最後ご紹介して終わろうかなと思います。ということで、皆さんこのチャット GPT に対して、例えばプログラムであったりとか、ちょっと長めの手紙とか、あとはブログ記事みたいな長文のこうアウトプットをチャット GPT にお願いすることよくあるかなと思うんですけれども、そのように長い文章をお願いすると起こってしまう仕方ない不都合っていうのが実はあるんですよ。それ何かというのをお見せするために、今回はウェブサイトの外観を形成する HTML と CSS というコードをそれぞれ書いてもらいますと。サイトのタイトルはユースフルで、あなたの感覚におけるできるだけ洗練されたデザインでこのウェブデザインをちょっとお願いしてみます。では行ってみましょう。ドン。ということで、まずはこのように HTML というウェブサイトを作るためのコードを書いてくれていて、その上で CSS という、そのデザインを決めるためのコードをそれぞれ書いてくれています。でこのように下ってみると、これ途中で止まっちゃってるの分かりますか？これは仕方なくて、チャット GPT というのは一度に吐き出せる文字数にどうしても限界がありますので、このように途中で止まってしまったら、例えばチャット欄のところに今までだったら続けてくださいというふうにお願いをしていたかなと思います。これでももちろんいいんですけど、これやっちゃうとチャット GPT からのアウトプット、ユーザーのプロンプトで、最後にチャット GPT からのアウトプットということで、どうしてもこの余計なユーザーのプロンプトっていうのが挟まっちゃって後からコピーしづらいんですよね。できることならもうこのまま続き書いてくれればいいのにと一度は皆さん思ったことあるでしょう。今それ叶うんです。ということでですね、こちら見てみると Continue Generating っていう新しいボタンが皆さん追加されているのがわかるかなと思います。これは GPT-4、有料版を使っている方はもちろんですし、無料の GPT-3.5 を使っている方も同じくついているボタンかなと思います。ということでこちら実際に押してみると、このように同じ画面上で続けて書いてくれてますと。これは便利ですね。ということで、これまでだったら続けてくださいと打っていたところをボタン一つでこのように続けてもらうことを実現できました。実際にちょっと HTML と CSS を貼ってみて終わりにしましょうか。ということで、今コードペンというサイトにこのコード2つこんな感じでコピーして貼ってます。で続けてくださいって打ってしまうと、例えばこの CSS が2つに分断されて、後で自分でこう塩梅を合わせなきゃいけないみたいなところですごく面倒くさかったので、これはとってもいいアップデートだなと個人的には思っています。ということでこんな感じで、ちょっとユースフルが白抜きで見にくいんですけど、ウェブサイトがこんな風に作れてるよということを確認できました。ということでここまでがチャット GPT の便利技テクニック参戦でした。ここまで皆さんお疲れ様でした。はい、お帰りなさい。皆さんここまで見ていただきましてありがとうございます。本日の動画いかがだったでしょうか？皆さんにとって新しい学び、気づきが少しでもあれば本当に嬉しいなと思います。今回の動画ではチャット GPT に関するテクニック、Tips みたいな切り口で皆さんに情報をお届けしてきましたけれども、このユースフルはそれだけではなくて、入門レベルから応用レベルまで体系的にチャット GPT を学ぶためのたった一動画でわかるチャット GPT の教科書であったりとか、今超盛り上がっている最新アップデート、プラグインだったりとか、ウェブブラウジング機能みたいなところも幅広く発信していますし、これからも皆さんの実務に役立つ形でチャット GPT についての情報をたくさんお届けしていければなと思いますので、これからもチャット GPT たくさん勉強したいな、もっと使いこなしていきたいなという方はぜひチャンネル登録をしていただきつつ、別の動画もたくさん見ていただければ嬉しいなと思います。ということで、ここまでのお相手は私ユースフルの陽太でした。また別の動画でお会いできることを楽しみにしております。 See you next time. バイバイ。